この信号機のアームは、このような長さですが、音楽で、あ、は、せ、け、ワン、ツー、スリー、フォー。長うるさい、うるせえ、うるさい。うっせえっつってんだよ、ぶち殺すぞ、この野郎。うっせえって言ってんだろ、お前ぶん殴ったろうが、おいおいおや。あのさ、ちゃんとした動画にしてよ。台無しになるでしょ。ええー、だって奥主が編集めんどくさいってほざいてるから仕方ないじゃん。だったら主さんに聞けばいいよ。わかったよ。まったく、なんでこんな動画を作るんだかな。まいっちゃうわ。あっ、聞いた。どうだって、頑張るって。頑張れるのかな。さあね、とりまさっき動画作ったらしいよ。見る？見たいぜ。それでは皆さん、動画をどうぞ。お客様にご案内申し上げます。場内でのご飲食、並びに喫煙は、所定の場所をご利用くださいますよう、お願いいたします。まもなく開演となりますので、今しばらくお待ちください。皆さんこんにちは。私たちは信号機コンビディース。私たちはアームが長い信号機のある交差点を紹介していきます。てか、私たち信号機になっとるやんか。コンビなんだから似合うやん。まあそうかな。とりあえず今日は、何これ、新百景を見つけたので動画をお見せしまーし。動画をどうぞ。皆さんこんにちは。今日はすごい信号機があると聞きましたので、早速見ていきたいと思います。それはなんと、逆じゃね。なんと、ここ一機だけアームが長いのです。他の信号機アームと比べてみると、ここだけ長いのがわかるのです。はい、終わり。